感情に関する質問ということなんですけど、悲しいという感情は悪感情なのでしょうか。例えば家族や友人や好意を寄せている人との死別の際に感じる悲しいです。私は単純に辛いので嫌いな感情です。それと悲しくて苦しいという状態にならないための方法をどうか教えてください、ということですね。はい、質問はとても明確ですね。悲しいっていう感情は悪感情です。で、それでがっかりする必要はないんです。なぜならば、我々にはいろいろ感情がありますから、生きる上で、悪も善も行為をしながら生きてるんだから、完全清らかな心で日常生活はできないということも理解しておかなくちゃいけない。それを理由にして、悪に染まってもしょうがないではないかということも良くないんですね。だから我々の努力はできるだけ悪感情を控えて良い感情で生きるために精進することなんですね。それは宗教と関係なく仏教であろうか何者であろうか良い人間になる努力しなくちゃいけないという基本的なところを理解してください。で、例えば私があなたにね、悲しいということは悪感情であるよと言ったからといって、あなたこれからも悲しみに落ちないという保証は全くありません。それでも知っていても悲しみに落ちるのは普通の人間なんですね。はい、なんで悲しいという感情が悪感情かというと、自分の周りに自分の期待と違った、いわゆる希望しなかった、あってほしくなかった何か出来事起きたんですね。だからその時嫌だっていう気持ちが出てきて、その対象に合わせていくつかの感情が生まれます。例えば親しい人が亡くなると悲しみになるんですね。自分が大事にしていた主語が壊れると悲しみではなくて、似ているんだけどなんか別な気持ちなんですね。あるいは長旅しようといったところで新幹線に乗り遅れたらね、予約した新幹線に、その時も嫌だでしょ。その時また別な気持ちでしょ。だからその都度それに合わせてなんか嫌な気持ちが生まれてくるんですね。それはまとめてめんどくさいんだからたくさん感情っていうのはね、例えばなんで新幹線の予約先生に乗り遅れたというと、朝寝坊しまったとかね、それで自分に送るんですね。なんでだらしないんですかと、もっと早く起きた方が良かったんではないかとかね、もっと早く寝た方が良かったんではないかとか、後悔の連続でしょ。それはもう悪感情ですよ。だからいろいろ期待外れたら生まれてくる感情ですよ。だからそれたくさんありまってね、めんどくさいんだから阿弥陀ルメで4つに分けてますね。まず怒りっていうのは
好むことは起きてないんです。好まないことは起きたということですね。それから嫉妬ありますね。で、嫉妬も好まないこと起きる場合は嫉妬やってね。それから何で言ったっけ。どうしてもマッチャリアね。マッチャリア、物惜しみという。それすごい違うんですね。欲しいものは自分にあるんだけど分けたくはないというね。分けるってことが嫌なんですね。それで怒りなんですね。マッチャリエと物を締めて言うんですね。それからもう一個、クックッチャと言って後悔。後悔っていうのは一緒では過去の出来事でこうした方が良かった。こうやらなかった方が良かったともう終わったことについて怒りを総服するんですね。それは後悔と言うんですね。だからその4つを覚えておけばよろしいと思いますね。アビダルマでは悲しみという心情がないんですね。それはアビダルマの問題やと思いますけどね。アビダルマではね、やっぱりできるだけ覚えやすいいくつかにまとめたいんですね、心情は。だからこの4つにまとめた方がね、どうせ一さマッチレククッチャというね、4つにまとめたらすごく覚えやすいんですね。だから我々具体的に来ている場合は、いろんな感情生まれますけど、それはもう4つのどこかの箱に入れてほしいんです。ではこの心を清らかにしたいと理性がある人、どんな対応をするのかと。ただしっかり理性がある人の親しい人がなくなる。で、悲しみに陥らないでいることはできますね。どういうふうにといえば、理性を使ってみる。それは世の中の普通な出来事やと。そこで何とか心が痛いのは、その人と私の関係があったからと。お互いに助け合っていたんだからね。そこでその関係はこれっきり切れてしまった。それも世の中でよくあること。自分がいろんな人のお世話になっているんだけど、永遠不滅にお世話になることはできません。だからそうやってどんな現象でも時間経過すると変わりますよというふうに、そこで落ち着いていなくちゃいけないんだというふうに頑張ることはできますよ。お釈迦様が涅槃に入るということを聞いたところで、悟ってないお坊さんたちは、ビクたちがすごく泣いたり、わめたり、悲しく陥ったんですね。耐えられなくて。アラカンたちは何のことなくじーっといるんですね。それでアラカンたちは何でしょうかねと。やっぱり、たとえ小等学者であろうとも、一切現象は無常である。ということで、落ち着いているんです。無常であってほしくないということは期待できませんと。当たり前の条件だと。で、どのように見るかと、知恵のある人はね、もうちょっと違う例え言いますから覚えておいてください。今夏ですね。8月猛暑ですね。びっくりする？びっくりしませんね。なんだこんな暑いでしょうかと。誰も気にしない。なぜならば、知ってるんで当たり前だから。そこで自分にとってはもう暑さ耐えられない方々はそれなりに体を冷やすことをします。
しかしびっくりして怒りに来ることは絶対ありえない。冬は寒くなってもそんなもので、そんなのはごく普通当たり前のことというふうに、その例え使ってくださいよ。できることなら、そんな風に世の中を見た方が理性的で正しいんだと。そうするとすごく落ち着いていることはできると思います。それでアドバイスもしまったね。はい、次に行きましょうか。はい、ありがとうございます。